のあれあれめっちゃ奥で頑張ってるすげえ使いたいです。使いたい。今度レベルアップしたいんで、会社にそういう願いをして。楽しみです。
うわ、何これ。ここなら本当はね、竹林にこれ左側入っていくんですけど、お客様多すぎて、はい。まあ、撮ってもらって。
どっか遠くまで出れるはずだ。メインね。だからメインだろ。やめて、スイスイって近づいてや。ちょっと先。前。画面が暗いから。2年とか経ちます。iPhone です。いろんな色がある。うどん、おうどん。ピント合ってんのかな。ちょっと連れてくニュースでもね。だってね、写真のこれだと、俺見覚えてさとか俺、宇宙だったら写真とかどうぞ。そうですね。これだな。宇宙にちゃんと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 。いらん。ね、終わったからかな。綺麗な。大丈夫？ここ。うん。シマラゾンお進みください。シマラゾンお進みください。危険ですので、ご移動ください。ご移動ください。
ないじゃなかったもちろんです。もちろんです。帰りますか？お願いします。写真撮ったらお済みください。そうですね。初詣みたいな気分ですね。立ち止まらないように。こんだけ歩かされるの僕。やめて。いやだからあとはこれ登り切って下向いてみんな通るんじゃないの。ああ、なるほど。登り切って。いいかな。これ昼間見たら全く違う。無声のカメラだね、本当にね。
戻ったら見てよ。それはさ、あ、マスコって家上がってきて写真撮る方もいてますけど。間違いない。登ってカズ。よし。カズこっち向いて。きついなこれだ。あれそこに暑いで。暑いでねあれ。え？
っと待って。なんで？可愛いんやったら一人でよ。もう前だなってる。待ってって言ったのに。
どっかぶらついとくなんかまだ呼ばれそうやね。もう口の周りは高くなる。はい来ましたあ、洗ってる。